過去をバラバラにしてやっても石の下からミミズのように這い出てくる。驚いたぞ。反逆者の心当たりが全くないわけだ。いつの間にここへ。俺のことや。数年前海にばらまいてやったはずのお前がどうやって生きていたのかはどうでもいい。重要なのはポルナレフ。お前がブチャラティどもに何を伝えようとしているのかってことだ。その階段に足をかけるんじゃねえ。俺は上、貴様は下だ。なぜ自分で戦わない、ポルナレフ。精神力が衰えたからか、それとも再起不能だからか。その矢は何に使う。こんなバカな。下にいたのは確かに小僧だった。ディアボロ、いつの間にこんな近くに。お前が下だ、ポルナレフ。お前が地獄の下にいればその矢を何に使おうと、もう何も問題はない。そこだ、シルバーチャリオット。衰えてもそのスタンド役。そして勉強したようだ。時が消し飛んだ瞬間、血の雫で見分ける方法。なるほど、数の一瞬の変化。もう少し近づいて深くダメージを受けて。なんてことだ。誰よりも早くここに来たんだ、ディアボロだ。熊罪はない。だが何としても希望だけは、希望だけは守らなくては。すでに射程距離に入っている。今度は逃がさない。キングカルムゾン。これで時が再び刻み始めた時、お前は血の雫の数が見えない。未熟な俺の過去は、この時点で俺は乗り越えた。くらえ、時は再び刻み始める。なんだこれは。嫌だ、スタンド。何か分からんが、くらえ。シャリオッツに何をしているのだ。この輝きは何かパワーがある。時を再始動しろ。バカ、何をした。やりつけ道は本来からスタンドの才能を引き出すだけではないのか。これはディアボロに矢を渡せないための賭けだ。こいつに見せたくはなかった。しかし俺にはもう矢を完全に操るパワーはすでにない。逃がさん。あの矢は希望なのだ。あの矢を完全に制する者がこの世を制する者。まだだ、飛んだぞ。時間がまた飛んだぞ。トリス、ボスはどこだ。数年かけて何かとてつもない矢の秘密を見つけ、時期を待ったらしい。ポルナ、残念だったな。矢を手にしたのは俺だ。心臓の鼓動が止まったようだ。しかしお前が生きてきた人生、決して無駄ではなかった。ジャンピエール・ポルナ、どれだけお前は立派に役立ったことか。この俺のため。